はいどうも皆さんおはようございます、こんにちは、こんばんは。クソリッキー製造工場へようこそ。工場長の龍です。さあ本日なんですが、新感覚ゲームをね、作ってきたので皆さんにちょっとご紹介していこうと思ってまして、今回ね、遊戯王カードを使った別ゲーをしていこうと思ってます。アンリミテッドレームっていうのがマスターデュエルにはありまして、禁止カードを使えるんですよ、アンリミテッド環境で。これアンリミテッドにするとね、完全に禁止カードなくなるんだけれども、このアンリミテッド環境でこのデッキを使ってね、ミラーすると神ゲーが起きるっていう。これ何をするかっていうと、ゲーム名炎の雪合戦っていう名前をつけたんですが、これうちのねメンバーシップのね、竜の幹部会っていうメンバーシップやってるんですけども、そのメンバーシップのそのメンバーと一緒にこの構築でミラー戦して結構遊んでるんだけど、これマジでね、すげえおもろいの。違う、これバトルフェーズ完全禁止で、バーンダメージだけでどっちが先に相手のライフを削り切れるかっていう勝負するっていう、まあ、これが炎の雪合戦っていうゲームなんだけど、例えばファイヤーボールであるとか、キノコであるとかね、昼夜のお菓子だとか、こういうなんかバーンダメージを駆使して、なんか、8000のライフをお互いに持ってるから、どっちが先に、なんかその8000を削り切れるかみたいな。まあ、これのゲーム。はい。で、謎にちょっとこのゲーム駆け引きあって、例えば、一応、拷問部屋とかめっちゃ強いんだけど、まあ、拷問部屋を、発動して、おいて、この拷問部屋でバーンダメージ、バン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 って言って、バーンダメージがどんどん増えていって、相手のライフ100切るんだけど、まあ、それを、例えば、魔法効果の矢で割って、相手のダメージに変えたりとか、あと、死に育った時に、この回復もできる5インチのボードギャグで1200回復したりとか、ファイヤークラッカーっていう、なんか、エンドフェーズに毎回ダメージ与えてくるモンスターを、破壊輪でぶっ壊したりとか、なんかそういうね、謎の駆け引きが生まれるんだよね。あと、革命ケアで、カードセットしたりとか、なんかよくわからん、駆け引きが生まれてすげえ面白かったんで、これをね、皆さんにもちょっと、見ていただければなと思いますので、はい。早速この、謎ゲーを、やっていきましょう。バトルは禁止です。攻撃は完全禁止なんで、もう、バーンダメージで相手のライフを焼き切ってください。デュエル。スタンバイ。雪合戦開始！うおー、あとハンド強。ハンド強そう。これハンド強いだろ、これ。だいぶ。つぼ、いやー、相手を引いてる。強い。いいぞ。いいぞ、いいぞ。今回はね、遊戯王じゃなくて皆さんにね、別ゲーをちょっとお見舞いしようと思ってましてね。完全なる別ゲーです。今日は遊戯王というかね、雪合戦をね、炎のね、炎の雪合戦と名付けました。うわ、いた！いったー！お前、初手革命はお前、卑怯だろ。うわ、報酬が強い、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 相手も強い、相手もハンド強いぞ。まずいな、ドローソースをそんないっぱい引かれてるとかなりやばいんじゃないか。お前大丈夫か、キノコのファイアボールスで。まあ、大事なダメージリソースだぞ、それ。やばい、ネズミアラビア。これは、ちなみに、爆破した方の、フィールドで2000バーンを食らわせるっていう効果だ。一応カウンターを置いて、エンドフェイズにカウンターを取り除いて、うわ、出たーやばい、あれは破壊しなければならない。絶対にあれは破壊しなければならない。1とかでの 1とかでいい。これは1回、あでもあれか、5とかの方がいいのか、逆に5とかの方がいいのか。これ5とかであれか、出た方が俺には有利か。3結構やばいな。まあ、とりあえずですね、まあ、壺発動しましょう。壺発動して、で2枚ドローしていく。はい、あ拷問部屋来た、なるほど。拷問部屋来た。拷問部屋一回発動する前にちょっと一回施しするか。施しして、でカードを3枚ドローして2枚捨てるという効果。あ強い、強いね。あ拷問部屋2枚来た、強っ。ここと、いやもうこれトラップいらんやろ。もうトラップはいらん、これは攻めに徹した方がいい。もうかなりやばいから今押されてるんで、いやこれね、一回ね、施ししに行く説は結構あんだけどね。さあ、拷問部屋発動するけどなんかある。なんもない。なるほど。なんもない。火あぶりの剣発動するんだけどなんかある。どうする？なんかある。じゃあ魔法効果の矢っていうカードの効果で、あ、ないない。あ、じゃあ2枚目発動してもいいかもしれない。
魔法効果の矢があると多分割ってくるから相手絶対に。拷問部屋マジやばいんですよこれ。これ絶対割ってくると思うんで、これないですね相手のバックに伏せカードの中に表側のカード割る効果ない。だからこれ5人系の盲導剣ぶち込む。ほら食らえよ800万だ。ほらよしよし。で拷問部屋の効果発動するぜ。さらに拷問部屋の効果発動。ほらお前のライフに600ポイントの大ダメージだ。拷問部屋ゲーすぎるぜ。おっと拷問部屋を勝利できないのか。まずいんじゃねえか。拷問部屋が勝利できないと俺のバンダメージがどんどん加速されるぜ。さあ天使の施しの効果も発動するぜ。天使の施しの効果によってカードを3枚ドローして2枚捨てる。うわっ、あんま強くねえな。あんま強くねえが、いやこれはさすがに妖精の数か。いや大丈夫だ、魔法効果の矢2枚引いてるから言うて相手の魔法カードを勝利できる。波動キャノンはマジやばいから波動キャノン速攻処理でバゴーン。で拷問部屋の効果ぐらい。おらおらよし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 、いけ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 い相手のトップで魔法効果の矢を引かれるかもしれないんで、もうここでもう使えるだけ使っといた方がいいと思うんですよね。俺は残りはフィクサーと相手3200、オッケーオッケーオッケー、3200がでかい。かなりでここでネズミ花火の効果発動して相手のエンド相手にコントロール渡ってコイントスすると。でここで3以下出ればいいんだな。つまりさあネズミ花火効果お前にやるよ。さあ3円か出せよ。2000番だぞ。ダリー強え、相手のコイントス強い。やばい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 、それやばい。これ次2000番確定か。俺いや、やばいな。いや確定じゃないか、まだ1出せばいい。俺が1を出すっていう未来を残されている。キレツまだ耐えてる。オッケーセット、よしエンドフェイズ。オッケーでネズミ花火効果でそろそろやばいぞ。1出せ。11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 
いってえ、いてえ、クソいってえ。あでもゴブリンは強い、行くしかねえ。ナリキンゴブリンの効果、さあ500ダメージ500回復、さらに拷問部屋の効果、お前を拷問していく、おい、いけよし、いいぞ。相手はこのまま魔法効果の矢が引けず、この拷問部屋を処理できなければ相手にチクチクしたダメージがどんどん加速していくぜ。あと残りライフは、あ、待って間違えた、あの残りライフは2100。いける、いけるぞ、頑張れ。ちょっとリソースはだいぶ使っちまったから強欲なツボかなんか引きてえな。うわ出た、ファイヤークラッカーはやばい、ファイヤークラッカーはやばい、やばいファイヤークラッカーはちなみにバーンダメージを受けたエンドフェイズに、なんかカウンター取り除いてかける300のダメージを相手に与えるっていう、まあ拷問部屋みたいな効果だな基本的には。いって痛すぎる、やばい、めちゃくちゃいい勝負になってきた。あっ来た、最強カード来た、最強カード来た、強欲なツボ発動、強欲なツボの効果によってカードを2枚ドロー、よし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 よくも拷問部屋の効果を発動するぜ。拷問部屋の効果によりお前のライフに600ポイントの大ダメージだ。なにご陰キャの猛毒薬1200回復、なるほど、打った方がいいんじゃねえ。これ魔法効果の絵を発動、相手の表側表示の魔法カードすべて破壊して稼げる500ポイントのダメージをお前のライフに与える。うわー500ダメージ、さらに1200回復するが、さらに拷問部屋の効果を発動するぜ。拷問部屋の効果、さらに拷問部屋の効果、お前のライフに600ポイントの大ダメージだ。くら
イヤボール。やべ、このゲーム謎に楽しい。なんか新競技をちょっと生み出してしまいました。皆さんもぜひやってみてください。よし、藤田ニコルが来ている。藤田ニコルが僕たちを見守っている。これは来た。これちなみにどっちが有利なんだろうね、まあ、高校で1枚ドローできるから高校の方が有利なのかな。ちなみにこのゲームのなんかその細かいプレイング理論みたいなやつはまだ開発したばっかりなんでまだ分かんないですけど、うわー、そんな伏せちゃいます、そんな伏せちゃう、伏せすぎじゃない。まあ一応強欲な壺を打ってから考えるムーブですね。はい、伏せカード怖すぎ笑った。まずは藤田ニコルを発動。ニコルの効果によりカードを2枚ドローする。強いぜ。ああなるほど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 。とりあえず拷問部屋発動するから、もういけるところに行こう。じゃあ拷問部屋の効果、魔法カードを発動してバーンダメージが与えられると、そのバーンダメージに反応してお前のライフにダメージを与えるぜ。さあヌスッドゴブリンの効果。なるほど、相手またなんもねえな。あったまたなんもねえな相手。なるほど、これ行った方がいいかな。じゃあ、いや相手のバック状況引かれる前にこれ行けるときに行った方がいいんじゃないかな。拷問部屋はこっちも方向感の矢あるから、まああの相手の拷問部屋は処理できますし、波動キャノンとかも。いやこれ行けるときに行きましょう。行けるときに詰められるときに詰めた方がいい、ライフは。で昼夜のお菓子発動、そしてこれでバンダメージぶち込んでいく。くらえば語るが相手考えてんだあ、ちなみにルール説明し忘れましたけど、殴るのは禁止です。あの攻撃宣言をするのは禁止なので一切。はいよしいいぞ、半分くらい削った。オッケーオッケー。でセットで、これでエンド。まあ相手の永続魔法とかそっち系のカードも一応魔法効果のやつでしょれるし、まあ、悪くはないかな、ハンド的には。まあ、拷問ベアが睨みを利かしてる時点で結構強いかなっていう。あと、ファイヤークラッカーからが切れば最強なんですけどね。ファイヤークラッカー拷問ベアっていうコンボ決まると、マジで世界終わらせられるから。昼夜のおかしい。なるほど。なるほど。はいはい。ああ、それはいいわ。全然800ダメージからどうでもいい。うわ、出た、施してきた革命ケアですね、これはね。完全に。今なんで昼夜のおかし伏せてたかっていうと、あの革命っていうカードで手札が多いとバンダメージ増えるんで、革命をケアしています相手は。ちなみに俺も完全に革命ケアしたんで、はい、全部伏せたし全部使いましたカードを。ファイヤークラッカーだけマジでやめてほしい。ファイヤークラッカーだけ。オッケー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 。バンバンバン。全然いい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 よ全然いいよ全然いいよ。うわ、いらねえカード来たな。いや今ね、いらないんだよね。これ永続魔法とか永続トラップカードの数かける、500回復するっていう効果なんだけど、じゃあんま意味ないんだよね、これ。で、ちなみに一応魔法効果の矢とかがなさそうなので、まあ相手のトラップカードかなと思いますね。相手伏せてあるカード。まあそれか普通にその革命ケアでセットされている、まあ、バーンダメージカードだと思う、多分。一応、こいつが効果打開されるとダメージ与えるって効果もあるんだけども、妖精の数か。なるほど、あれそれさっきセットされてたんじゃなかったっけ。これ使わんかったんかお前。なるほど、使わんかったっていうことあんだ。拷問部屋しょんないっていうプリンがあんだ。来たー最強カード来た、最強カード来た。ファイヤークラッカー召喚。ファイヤークラッカーのほっとくとやばいぞまあねそれはね、まあそうなるよね。ファイヤークラッカーはショットとマジでやばいから、相手 X 残り約2200。いや2200いけるか。いや、いやセットしてるか否かだな、これエンドだな、これ。いやこれファイヤークラッカーしろられたんでちょっときつくなってますね。相手がファイヤークラッカー召喚してきたら、ファイヤークラッカーで一瞬で処理に行くしかないね、これは。うん、まあ、こっちも破壊で引けてるから、まあまあ相手のファイヤークラッカーの対策ができているといったところ、環境をの対策はできていると。
いうところですね。環境対策はできていますよと。これはちょっと一回取っておきましょう。取っといて、いや拷問部屋来い、拷問部屋来い、拷問部屋来たらいけるぞ。拷問部屋来たらワンチャンある。もう拷問部屋来たらアイドルライフ焼き切れる可能性があるからな、もはや。あと残りライフ2200。押してるぞ、いけるぞ。相手の伏せカードめっちゃ怖いけどな。ギアプリの K、いて、いや回復めんどくさいんだよね、結構結構回復めんどくさくて、うわいやなんかやばい、カードこれなんかやばいかな。ゴブリンか、いやまだいいか、まだエンドな、まだエンド、まだエンドでいい、まだエンドでいい。いや相手もクラッカー召喚してこい、ネズミ花火でもいい、なんか召喚してこい。では破壊輪ぶち込んでる、破壊輪ケアでモンスター出さないっていう選択肢も、なんだこの、なんだこの地獄みたいなデュエル。ドル波動キャノン来た、行くしかねえ、行くしかねえだろ男なら。波動キャノンを発動、波動キャノンの効果によりこのカードを発動後経過したスタンバイフェーズの数によってお前のライフにダメージを与えるぜ。さあこれでターンを終了だ、さあお前のターンだ。2ターン待つ必要もねえな、これ次のターンで1000番確実に食らした方がいいんじゃないか俺。さあバック除去はあるかと、で昼夜の大火事を発動されていく、まあ、昼夜の大火事はいいわ、昼夜の大火事はいい、昼夜の大火事は別に、で施していく、なるほど。いや相手も反応強いじゃねえか、なかなかいいだろう、施しもいい。さあそれで何を引かれたところで波動キャノンがお前のライフにぶっ刺さっていくぜ、どうする、波動キャノンを破壊してくるか、なにやばい、これはやばいぞ、これは絶対に破壊しないといけない、絶対に、あれだけは絶対にあかん、うわ出た。いやもう行くしかないだろこれ。どういうチェーンだこれ、破壊輪まず発動しよう、破壊輪発動、ファイヤークラッカー対象1700万、あと1000でしょ相手、あと1000だね、あと1000、あと1000のいけんじゃんこれ、あと1000だったらさ魔法効果の矢と誤飲鏡で頑張ればいけそう、これこのターンで勝てんじゃねえかこれ。いや間のセカンドによるけどな、あなんだっけそれ、永続魔法トラップカード買ったけど500ライフ回復する、あ大きいだろう、でとりあえず妖精の風よりも先にこっちか、魔法効果の矢発動、魔法カードだけ全部破壊しよう、拷問部屋だけはマジであかんから拷問部屋破壊して、誤飲鏡の猛毒薬、なるほど、で800ダメージ、やばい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 、でこれ妖精の風効果、これでいくつダメージあるか知んないけどすげえダメージ食らう、相手めちゃくちゃなダメージ食らう、これいっただろ、これ通ったら相手に1234563181、いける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 、やばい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 、死ぬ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 、逆に死ぬか、待ってくれ、戦には回復しないとやばい、これは回復しない方がいい、これちょっと待って、これ死ぬ俺、やばいかもしんねやばいかもしんね、これどうなんだこれ、回復する回復する、で破壊されて1500番痛い、受ける、で猛毒の風で1800番、痛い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 、あっ